やとな。どうもよろしく。ありがとうございます。本当に、最後のネタでね、素晴らしいね。すいませんでしたね。本当にね、ありがとうございます。もう僕大好きなんですよね。もうパーラー吉本師匠はですね、あの方もともと警察官だったんですよ。はい。知ってます？もう僕はもう東洋館によく出られてるんですけどね、僕はもう19ぐらいの時からもともとダジャレやってたんでね、やっぱダジャレのことを勉強しに東洋館に行って、もう腹を抱えながら毎回もう笑ってて、でいつか出てもらいたいなと思って落語家になって、2つ目昇進パーティーもパーラー師匠に出て、ちなみになぜパーラーっていうと、パチンコが好きすぎてやめられなくてパーラーなんですよね。はい。素晴らしい方なんですよ本当に。で、まあ節目節目はね、必ず出てもらってますから、真打ち昇進の時はね、もう僕は勝手な夢で言ってますから、日本武道館でやりたい真打ち昇進講義は。その時にはね、やっぱりパーラーさんにね、やっぱはい、男の踊りをやっていただかないといけないななんて思うんですけども、本当にですね、今日はこの後もしよかったらお酒をご一緒したいななんて思ってますが、最後一席お付き合いいただきたいと思います。まあ酒飲みが出てまいりますと、話の幕開きでございまして、ちょいと前さん起きとくれよ、ちょいとお前さん起きとくれ、なんだよなんだよじゃないよ、商いに言っておくれ、貸しに言っておくれよ。お前さん、ゆうべなんて言ったか知ってるかい、本当に本当に一升だけ飲ませろ、一升だけ飲んだらもう明日から仕事に行くってお金だからさ、私はないお金をなんとか算段して一升のお酒買ってきて、それお前さん本分だけ飲んで寝ちゃったんじゃないか。俺が酒半分残した、くー弱くなっちまったな、チキシは。でもね、送って仕方ねえ。そんなこと言わないでおくれよ。お前さんが商いに行ってくれないと釜の蓋が開かないんだよ。うるせえな、釜の蓋が開かねえんだったら鍋の蓋でも開けとけ。つまんないこと言わないでおくれよ、ね、いいから商いに行っとくれ。うるせえな、おめえよ、こうやってよ毎日毎日、飲んだくらいで気づいたらおめえ20日だよ、おめえ体もなまっちまって、それにあれだよ、おめえ20日割れしたらお前どっか他の魚がもう減ってるだろ。あのね、だったら何、えじゃあ何、20日も休んで、えみんな他の魚が入ったら、取り返すだけの腕がないって、おい、他のことならともかくな、俺包丁持たしたら一人目だ。だったらその腕で持ってどんどん仕事を取ってきたらいいじゃないかさ。うるせえ、ほんとに、おい、20日も休んでるぞ。うる、反対ガテ来てんだろ。ううん、そんなことないよ、井戸底に水張ってるからびくともしない。包丁錆びてんだろ。ううん、そばからに突っ込んであるからね、取れたてのサンマみたいにピカピカ光ってるよ。わらじは出てるよ。くー、物が生き届いてやがんな、ちくしょう。あったよ、よし行ってくるよ。お前さん、わらじが新しいからいい心持ちだろ。うるせっつんだよ、お前。わらじが新しくていい心持ちだったらな、履物屋の親父なんか一日中いい心持ちじゃないか。ああ気持ちいい気持ちになっちまうだろ。うるせっ、行ってくる。お前さん、貸しで喧嘩しちゃやだよ。うるせっつんだよ、あんたね。行ってくれよ、チキシは。ふぅ、寒いな、本当に。かかの嫌がらせってくらい寒いな、チキシは。魚やなんざ孫子のデーマでさせるなってか。うちは先祖代々魚屋なんだよ、チキシは。磯の香りを嗅ぐとね、なんとも言えねえいい心持ちだ、チキショ。思って俺切り通しの鐘が鳴ってるよ、いい音だね。あー、サビ。おい、出たよ、小唄のばあさんだよ。まただよ、本当に困っちまうね。ああ、てな、チキシャ。
なんで橋が閉まってやから、え休みか、そんなはずはね、江戸の出どころ、え扱う橋が休みなんてことねえだろ。あおっかねえろ、一時時を間違えて起こしたら、そうだよね、え金の音早えんだ、あなんだちくしょう、あれやろ本当に、俺が今会ってたんじゃないか、えまだ寝ててよかったんだよ、打ち切って張り倒してやろうかな、でも張り倒しちゃってな、またこうじゃあ行ってくるなんつって戻ってきたら面倒だしよ、はあ、顔でも洗ってりゃなんとかなるか、ふー寒いで、わらじは濡らしたくないんだよ本当に、はあ、いや寒い、やっと夜が明けるよ、うずずみ流したようだ、なかなかいいもんだね早起きってのは、あー寒い、なんか指紋が浮かんでやがる、なんだろうな、よいしょ、およおっとっとっと、セーフだ、川ゼーフ、ずいぶん水の中使ったな、ぬるぬるだよこれ、こういう中にはね、表から貝やなんとか入ってんだよとかね、よいしょ、これなんか入ってるよ、よいしょ、今まだ寝てるんだからあんまり大きな声出さないでおくれ、今開けるから、お前さんどうしたんだ、後閉めろ、いいから誰にも来てねえな、いいから後閉めろ、いいから後閉めろ、閉めたよ、お前さんどうしたんだ、おめえ今一時時を間違えて起こしただろ、ごめんよ、途中で気がついて後追っかけたんだけどさ、お前さん足が速くて追っつかなかったんだよ、それで怒って帰ってきたの、俺よ今芝の浜でもってよ、え顔洗ったんだよ、えそしたらよ、え早起きは三文の得、ってか三文どころじゃねえぞ、おいこれヨート、汚い財布だね、捨てちまいな、捨てちまえバカお前、え見てみろお前、おいほらヨート、お金だよ、それも大金だよ、いくらなんだい、勘定してみろ、やだよこんなお金見たこともないよ、こんな数えたことなんかあるわけないだ、震えちまうね、本当に中中タコ海運中中タ中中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 、うるせえな本当に、イワシ数えてんじゃねえんだからバカお前、本当にいいよね、本当にひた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 、ふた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 、みっちみっちみっちLiralあるぞ、四十二リラ、お前さんどうすんだ、飲むぞ止めどなく飲むぞこれだけあったらお前、お前いくらでも飲め、あ
心配すんな、おめえにもいい着物買ってやるからよ。あ、これ誰にも言うんじゃねえぞお前。こんなもん長屋の連中してたら大変なことになるから、いいから誰にも言うんじゃねえぞ。な、いいから。いやいや、何言ってんだよ俺、何言ってんだよ俺。おい、酒持ってこい、酒いっぱいやるんだよお前。え、いいから持ってかい。はいはいはい、はい、お願いします。バカ、ケツあげろお前、ほんとチビチビやんじゃねえ、こんだけあんだからよお前。俺よ、酒飲んできたよ。だけど本当にうめえ酒ってのはさ、明日のこともあさってのことも何の心配もいらねえ酒、これが一番うまいんだよ。おい、何やってんだよ。え、これもおい、バカお前は、ほら、つげつげいいからかな。いやいや、たっぷりつげいいからいいから、ほら、え、お、つげつげ、今日宴会だあー楽しくなる、大きな声出すんじゃねえぞ、でも楽しくなってきたな ちょいとお前さん起きとくれ、お前さん起きとくれ。おい、水持ってこい、水。ああ、酔いざめの水、千両と値が決まり。この水は千両の値打ちだよ。俺は別にね、酒が飲みたくて酒飲んでるわけじゃねえんだ。この水が飲みてえから酒飲んでんだ。にして。どうしたじゃないよ、飽きないに言っておくれ。うん、昨日の、昨日の何、ほら俺拾ってきた。お前さん何も拾ってきてないよ。おい俺が拾ってきた、何言ってやがるんだよ、しらばっくれんじゃねえよ。四十二両だよ。四十二両、何言ってるんだい、こんな貧乏ながらにそんなお金どこにあるんだい。縁の下探したって屋根裏探したってそんなお金ありゃしないよ。おいお前ちょっとくれだったら構わねえけど、みんなギッチまったらひでんじゃねえか。俺がバカ、え、芝の浜で持って拾ってきても四十二両だよ。そんなお金ないってんだよ。何言ってんだよお前さん、え、昨日のこと覚えてないのかい。なんだか知らないけどさ、え、昼過ぎに起きてで、お家行ってくるなんて言ったら、なんだか知らないけど酔っ払って帰ってきて、誰と飲んできたか知らないけどさ、で、なんかおめえと今日は飲みたいからっつって飲み食いしてこんなに飲んじゃって。え、私はさ、またお前さんは酒癖が悪いだろ、ぶったりするから嫌なんだよ本当に。どうすんだい、起きてから聞こうと思ったよ、このお金どうするんだい。うん、いや、だからその、昨日の四十二両で、だからそんなお金はないってんだよ。分かった、お前さん四十二両拾う夢見たんだね。いや夢じゃねえ、夢じゃねえ。いや俺は確かに島の浜に行ったんだよ。あ、そうだよお前、あの島の浜の近くに住んでるあの小歌のばあさんいるだろ、あの小歌のばあさんのあの小歌聞いたんだよ。小歌のばあさんの小歌なんてここだって聞こえるじゃないかさ、ほら耳を澄ましてごらん。じゃあ何か、四十二両拾ったのは夢で、飲み食いしたのは本当ってのか。だってこれみんな借金じゃねえか。包丁持ってこい。やっと商いに行ってくれる気になったんだね。死ぬんだよ俺、包丁持たせたら一人前だまさかこんなところで役に立つと思わなかった。バカだねお前
さんは本当に、なんで死のうなんて気持ちがあったらさ、その気持ちでもって商いに行こうと思わないんだよ。お前さんだったらさ、これぐらいの借金なんだ、みんな返しちまうよ。腕がいいんだから。返せるかな。いやだって俺もう20日も休んでんだぞ。あ、そうだお前、半大ガタ来てんだろ。ううん、そんなことないよ。井戸底に水張ってるからびくともしないよ。包丁錆びてんだろ。うん、そば殻に突っ込んでるから取れたてのサンマみたいにピカピカ光ってるよ。わらじは出てるよ。なんか夢にもこんなところあったの。どうかしてんなお前。昔の先人が言ってたよ。え、夢の中で酒の夢みたいで飲んだくれて金儲けする夢見たらもうおしまいだって。四季が違えって。そんだけ酒に溺れちまったのかな。はあ、とうとう俺もそこまで来たか。はあ、夢か。チキショー、また借金こしらえてバカじゃねえか。チキショー、おっか、俺酒やめる。いやいや嘘じゃねえ、そっとに酒やめる。え、三日坊主じゃねえ、約束する。俺酒やめる、一生懸命働くわ。ポーンと天秤棒を担いで表に出る勝五郎。さあ今までだったら、本当に仕事に行って、お湯屋に行ってまた飲んだくれて、家でも飲んでヘベレケで、そんな毎日ではございましたが、本当にピタリとお酒をやめてしまったもんでございますから、仕事終わりも、方々いろんなところにお得意さんのところを回るようになりまして、ごめんくださいませ、ごめんくださいませ。はいはい、だ誰かと思ったらガツコウじゃねえか。けれけれ、おめえみてえな当てにならねえ野郎を地域にするわけにいけねえんだ。けれ、旦那申し訳ありません、足一生懸命働きますんで、どうかこれ召し上がってください。お、下地持ってこい。カツコ、うちはなもう他の魚屋が減ってるんだ。だけどな、そいつが間抜けな野郎でな、俺がイカが食いてえなと思うとな、タコ持ってきました。俺がタコが食いてえなと思うとイカ持ってきました。これじゃあアベコジじゃないかっつったら何つったと思う。どっちもイボがあるからヨコザンしょ。こんなこと言いやがんで、近頃の若いやつは。本当おめえの腕は確かだよ。おめえが酒に飲まれて飲んだくれった時は味が落ちてた。今戻ってるわ。おめえ本当に酒やめたな。もしおめえが本当に一生懸命働く気があるんだったら、おい持ってけ。いや今日はいただけません。いいから。その代わり一生懸命働けよ。さあどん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 お得意様も増えまして、3年目も過ぎた大晦日のこと。おう、おっか今蹴った。いやうち蹴ったらえれえ人だよ本当に。だってよ、言ったんだ。言ったらよおめえ、1年の赤を落とそうってんだよ。もうどこもかしこもややこ、うちの中もうみんな、人だかり人だかりでも言うなんかひでんだから本当に。1年の赤落とそうってんでさ、こうやってもう入る隙がねえんだから、なんとかこうやって体を押し込んだけど、動くたんびに赤が落ちちゃって洗う世話がなかった。なんかうちの中明るいなおい。あれ畳変えたか。贅沢だね。俺が言ってる間に仕事がまた早いね。いいのかい。またいい匂いだな。いいよこれは。綺麗だね本当に。昔の人はいいこと言ったよ。畳の新しいのと女房の
古いのはいいな。お世辞言ってるんじゃない、こっちお上がり、はいはい、上がらせてもらうよ。お、お茶が入ってるよ。え、俺が帰ってくるの見越して、あ、古い女房はいいね本当に。あっ、あっ、そうだ、その前に、あ、羊羹切ってくれ、羊羹。俺近頃よ、このなんか羊羹の甘みとこのお茶の渋みが口の中でカーッてたまんねんだ、うん、羊羹厚く切ってくれ、うん、あ、それからお前これから借金取りが来るんだから、まあ、あの火だけは起こしときなよ、まあ、火だけが贅沢なんだから火だけ起こしときなよ。お前さん、なんでうちが畳変えられたか知ってるかい？いや、ずいぶん贅沢なことするなと思ったけど、え？縁起物か？どうしたんだよ、え？なんで変えたんだ？うちはもう借金取りが来ないんだよ。借金取りが来ねえ？え？終わったってことか？借金終わったのか？ありがてえな、そうか終わったか、いつかそんな日が来ると思ってた。3年目の大晦日なんて大変だった。そうだよ、覚えてるかも。後から借金取りが来るんだよ。一番指名に来たのか、そうだよ、米屋だよ。今でも忘れない。米屋がさ、じゃあおかみさん良いお年をって出たと思ってよ、俺がこう押し入れから出た途端にタバコ入れ忘れたって戻ってきたんだよ。でもうどうしようかなと思ったら、お前が脇にあった風呂敷をファッと折りかけて俺がうずくまったら、米屋が粋なこと言ったよ。おかみさん、大晦日はおさむございますね、風呂敷が震えてますよ。俺はあの時ほど人の心がありがてえなと思ったことはねえな。どうしたよ、まだなんか言いたそうじゃないか。え、どうして。今からする話は何にも言わずに姉妹まで聞いてくれるって約束してくれるかい。どうしたよ改まって。いやいや聞こうじゃねえ。おお、どこ行くんだよおい、そんな高えところ持ったら危ねえじゃない、降りてこいよ、いいから、おい、降りてこいって。分かったよ、今降りるよ。お前さん、これに見覚えないかい。きっとね、セーフだなおい。あ、へそくりか、いいんだよ。ああ、もうどこの神さんだってやってんだから、いいから、使っちまいな。そうじゃない、中を見て。あ、なんだ、おお、ずいぶん重てえなおい、これ、なんだこれ。おめえこれやりすぎだろおい、お前へそくりの額じゃねえぞおめえ。これ女ってのは恐ろしいな、借金は返しましたへそくり、お前これいくらなんだよ。いくら、42両。42両、ちょっと待ってくれ。ちょっと待ってくれ。俺よ、確かお前芝の浜でもあの3年目あの42両拾う夢見たんだよ。あれ夢じゃなかったんだよ。から姉妹まで話を聞いてくれって約束したじゃないか。すまねえ、ついつい手出ちまった。分かったよ、聞こうじゃねえか。うう、聞いてやるよ。その間おめえ、ことと次第によっちゃただじゃおかねえからな。言ってみ。分かったよ。お前さん、あの時本当に芝の浜でもって42両拾ってきたんだよ。だけどさ、これでしばらく遊んで暮らせるお前にもいい着物買ってるなんてそんなこと言ってたけど、そりゃさ、うちはさ、ただでさえ借金だらけだよ。あのお金があったらどれだけ助かるかなと思ったけど、やっぱりこんなお金持ってちゃいけないと思って、お前さんがお酒を飲んで寝てから大家さんとこ相談しに行ったんだよ。大家さん、うちの人がこんなもん拾ってきました。バカ野郎、そんなもんお上にしてたら二度とお前の亭主は江戸には戻れないって、そう言われてね。大家さんどうすればって、そう言ったらお前の亭主は今何してるって言うから、お酒を飲んで寝てますって言うから、
じゃあみんな夢にしまいなって、そんなんでうまくいくかなと思ったけど、次の日ね、お前さんが起きて、あれはみんな夢だったんだって言ったら、お前さん素直だね、そうかいって。それから人が変わったように一生懸命働くようになってね、1年が過ぎて大家さんとこからまた使いが来て、あれは落とし主が現れないからお前たちのもんになった。私嬉しかった。だけどさ、あのお金があったらさ、また元のお前さんに戻っちまうんじゃなくて、それが怖くて出せなかったんだよ。だけどさ、こうやって3年過ぎたよ、借金まで終わったよ、畳だって変えられるようになったんだよ、お前さん。こんな幸せなことがあるかい。今だったら大丈夫だなと思って、長いこと嘘ついてすいませんでした。顔を上げろ。いいから頭上げてくれ。ありがてえな、俺みてえなろくてもねえ野郎にこんないいかかあがよ。ちくしょう。確かにあの金があったらみんな使っちまって、今頃俺橋の下で震えたかもしれねえ。夢にしてくれた、ありがとうよ。おめえもつらかったろ。じゃあ許してくれんだね。当たり前じゃねえかよお前。ありがとう。ありがたいね。あ、そうだ、お前さん、あのこの話したらさ、私機嫌直してもらおうと思ってお酒の支度してあるんだけど、飲むかい。託してるんだ。道理で畳の匂いだけじゃねえと思ってたんだよ。飲む。いいのか。え、いいのか。飲むよ。え、羊羹。そんなもん犬に食わせろお前。そんなもん好きじゃねえよ。何言ってんだ本当に。本当かよ。なんだか懐かしいなこの音。いい匂いだよ。もうカッときたなこれ。元気だったか。達者だったかい。俺借金終わったぞ。じゃあおか、いただくよ。よそ、また夢になるといけねえ。